ありがとうございました。ありがとうございました。以上をもちまして、伊丹駐屯地創立75周年記念行事午前のイベントを終了いたします。雲が流れて光が差して見上げてみればラララ虹が空にかかって君の気分を晴れてきっと明日はいい天気きっと明日はいい天気光が差して見上げ